11人かな、61人いっぺんに死刑執行されたらしいです。これもですね、ちょっと日本じゃまあ考えられないような数を一気に1日で死刑執行してしまうっていうのはちょっとまあ日本じゃ考えられないですよね。まあそれぐらいですね、犯罪に対しての刑罰がすごく厳しいということで、犯罪を犯す人がすごく少ないんですね。だからやっぱし自然と治安も良くなるということのようです。本当に今日は本当車少ないですね。本当に少ないです。こんな感じですね。普段ここビンビン走ってるんですよ、車。今信号待ちで、信号でこんな止まってますけど、こっちだとクラクションを鳴らすの当たり前なんですね。赤だから進めないのに後ろからプッププップ鳴らしてくるんですよね。まあ何にせよすごく面白い国です。それで物価とかなんですけど、物価はですね、正直なところ日本とあまり変わりません。で、まあ後々今度行こうかと思うんですけど、肉とかですね、肉とか、まあ、野菜のローカルのもの、サウジアラビアで取れたローカルのものっていうのはすごく安いんですけど、ですけど肉ですとか、あと輸入品に頼ってるので、輸入品の、外国から来たエジプトとかヨルダンとか、あとオマーンとかですね、ああいうところから、輸入されたものに関してはそんなに安くないですね。で、家賃なんかも結構高いんですよ。この間うちのエジプト人のスタッフが家族が来るんで、3ヶ月ぐらい部屋を借りたいというので、部屋探してて、いくらすんのっていうふうに聞いてたんですけど、2DK、 まあ聞いた話、彼の説明だとだいたい 2DK ぐらいですかね。ベッドルームが2つあって、リビングがあって、で、リビングとキッチンが一緒になっててっていうような、まあ60平米から70平米ぐらいですかね。そこでそんなに新しいところではないんですけど、そこで8万円ぐらい、日本円にして8万円ぐらいの家賃でした。まあ日本、まあ場所にもよりますでしょうけど、まあ東京あたりで借りると12万か15万ぐらいするでしょうから、それよりも安いですけど、まあ今度僕が住んでる、ホテルの部屋も紹介しますけど、正直なところそんな安いっていう感じはしませんでしたね。で、まあ塀に囲まれてるコンパウンドっていう風に呼ばれる居住区があるんですけど、そこはもう正直言ってもっと高いです。この間日本人の方がカリフォルニアっていうところに、カリフォルニアコンパウンドっていうところに勤めてて、その方に家賃どれぐらいするのっていう風に聞いたんですけど、ワンベッドルーム、まあ一人用の部屋ですよね、ワンベッドルームで、キッチンがあって、
それでまあ、ちょっとしたダイニングがあってっていうところで、月額にするとですね、そこで18万ぐらいでした。そこはですね、もう正直なところ警備員が24時間待機してて、すごく治安がいいところなんですけど、まあそのコンパウンドの中にジムがあったりとか、あとテニスコートだったりとか、プールがあったりとか、まあこっちだと、4月ぐらいになるともうプール入れるんで、まあプールがあるっていうのはいいですよね。ここで子供たち、お子さんを連れてくるんだったら、子供たちがこう子供たちをプールに入れて遊ばせることもできるんで、プールがあるっていうのはいいなとは思うんですけどね。まあこっちも暑い国ですから、たまに水浴び程度にこうプールに入ることもいいと思いますしね。まあ僕は今ホテル住まい、安ホテル住まいなんで、当然プールがあるようなそういう環境にはないんですけど、知り合いのコンパウンドに住んでる人のところに遊びに行ったりとかするとですね、夏場はちょっとプール入ってくるわっつって、プール入りに行ったりとかするんですけどね。日に当たってると暑いです。もう向こう渡っちゃう。よいしょ。ここでなんかこの間、ヤフーニュースなんかを見てたら、マクドナルドのビッグマックのセットがその国でいくらするかっていうので、ビッグマック指数で、その国の、まあ、物価だったりとかそういうのを、判断するっていう指標みたいなのが出てたんですけど、ちなみにサウジアラビアの、マックで、ビッグマックセット、まあ、ビッグマックと飲み物ポテトがついて、まあ飲み物のサイズにもよるんですけど、 M サイズの飲み物を頼んで19リアルですね。19リアルですから、900×324 だから、1100円、1200円ぐらいですかね。だから意外と高いんですよね。サウジのビッグマックは結構高いです。はい。まあたまにちょっと食べたくなって買うこともあるんですけど、年中食べられるような金額ではないです。でこっちね、ハンバーガー屋さん結構あるんですけど、まあ地元の企業がやってるハンバーガー屋さんとかもあるんですけどね、ハンバーガー自体がね、そんなに安くないんですよね。